いただいておりますね。ちょっと映像衝撃的でしたもんね。いろいろ現地設備がたくさんありますから、ほとんどあれは使えないんじゃないかというようなね、そうですね。使えないんではないかというふうにも言われております。今の方にも書いてますけど、安全最優先というのが一番大事なことだと思うので、その急ぐことも大事ですけども、